はい、どうも、ヒアレスです。どうも、カイノリスです。はい、今日なんですけども、5月の16日に発売される、ゲームロイヤルなんですけども、はい、日本国内での抽選が始まってたりとかするので、そうですね。はい。そのあたりの情報をお伝えしたいなという一つと、はい、あと、リーグ情報の方が、マリアルダウン1の方であるというところと、はいね、あと、今日は音楽情報あるんですか？まあ、軽く、一つだけ。はい。はいはい、このチャンネルではスニーカーファッションに関するリーク情報や最新のニュース情報を動画でお伝えしているチャンネルとなっております。チャンネル登録の方が済みでない方はこの機会にチャンネル登録のよろしくお願いいたします。高評価もお願いします。はい、早速なんですけども、はい、ですね、今抽選が始まっているのがですね、はい、アトモスさんの方で、アプリからの抽選の方が ね、はい、始まってるんですけども、ちょっとね、まあこれが明日の朝までですね、はい、朝の9時までですかね、なっているので、まあまだ申し込まれてない方は、はい、早めに申し込まれたらどうかなと思うんですけど、ちょっと今回変わってるところがありまして、はい、今までだったらちょっと大引きだったんですけど、でしたよ。はい、僕さっき申し込んだらクレジットカードに変わってたので、はい、まあ、クレジットカードの方のね、準備が、意外と時間かかったりとかもするケースあるので、はい、パスワード忘れたりとかってあるじゃないですか。今回からですよね、多分、ね。今回からみたいですね。はい。はい、なので、まあ、そのあたり注意が必要なのが、お早めに、ね、という感じですかね。はい。はい、あと、ギャラリー2という、はい、サイトになるんですけども、こちらの方も抽選の方が、はい、今日の深夜の0時から書いてましたよね、はいはい、始まるということらしいので、はい、こちらの方も皆さん気になる方はチェックしていただきたいな、はい、両方ともね、概要欄の方に、あ、そうですね、URL も貼っときますので、はいはい、まだチェックしてみてください。そうですね、はい、エアジョーダンつながりで、はい、ですね、一つリーク出てきて、ね、出てきましたね、はい、ちょかっこいいですよね、かっこいいですね、はい、名称の方がエアジョーダン1ハイ OG で、はい、アークティックパンチっていう名前なんですけど、はいはいはい、まあ、アークティックっていうのは、まあ、北極っていうことですかね、はい、北極のパンチっていうことなんですよね、わかんないですけど、はい、まあ、アークティックといえばね、僕アークティックモンキーズが好きなんですけど、まあ、それはちょっとさておきまして、はい、まあ、見ていきましょうか、はい、これ何か、はい、ベースになってるものがあるんですか？あ、そうですね、2017年にアートバーゼルとエアジョーダン1のコラボで、2型発売されたんですけど、はいはい、一般発売されたっていうよりかは、はい、アートバーゼルとの、ポップアップショップの方で、はいはい、まあ、発売されて、国内の発売はおそらくなかったと思うんですけど、はい、その2パターンちょっと見てもらいたいんですけど、こちらの方の、ピンクのバージョンあるじゃないですか、はい、から、なんていうんですかね、まあ、インスパイアを受けてるんじゃないかっていうデザインらしいんですけど、アークティックパンチの方を見てもらうと、はい、まあ、いわゆるホワイトの部分が、アートバーゼルで使われたホワイトの、つま先の部分がですね、今回はピンクになっているという感じなんですよ、ね。まあ、まだモックなので、これで決まってるわけでもないんでしょうけども、はいはい、まあ、カラーの感じがこんな感じじゃないかっていうのを言ってまして、多少ね、変更点はあると思うんですけど、まあ、2017年に出たそのアートバーゼルとのコラボのカラーに、まあ、やや似た形になるんじゃないかっていう話らしいんですよね。はい、まあ、こちらの方が、はい、2021年の春に出るんじゃないか、はい。春の終わりって書いてましたね。ああ、そうなんですか。一応、春の終わりという感じなんですけど、まあ、ちょっとね、このモック通りで行くならば、かなり僕は好きなパターンなんですけどね。はいはい。はい、まあ、春頃出るっていうことが狙いなので、はい、まあ、そのぐらいの季節に合うかなっていう感じがしますね。まあ、冬っていうよりかは、っていう感じがするんですけど、はい、まあ、楽しみは一足ですよ。はい。まあ、またこのあたりも、どこでできたこちら、はい、まあ、実物が出てきたらまたこちらの方でご紹介したいなと思うんですけど。そうですね、はい。はい、あと、オークホワイト の、はい、ね、ナイキとのコラボの話。なんかいくつかね、出てきてるんですね。はい、出てきてるんですけど。まず一つ目がダンクに関する、はい。そうですね。話ですね。はい。ワージュラブローがですね、はい、インスタグラムの、生ライブと言いますか、ライブの方でですね、はい、オフホワイト と、ダンクローのコラボしたじゃないですか、はい、3方以外になんかもう一つ考えてるみたいな話がありまして、イラストのね、なんかラフスケッチみたいなのをこう、はい、インスタグラムの、その、ライブでですね、見せて、なんか説明したらしくて、はい、なるほど、はい、以前出たダンクに対して、いわゆるその、なんていうんですかね、なんか上がシューレースが入ってるパターンになるかどうかわかんないんですけど、はい、なんかちょっと考えてるらしくて、なるほど、っていう情報が今日出てましたね。はいはい、あともう一つ、オフファイト と、はい、フライニット、はい、このコラボで3方出るらしくて、はい、これもね、後半に控えてるみたいなことがありましたね。下手したら夏とかっていう感じですね。そうですね、2020年夏みたいな話が出てきて、ね、はい。なんですけど、2020年の夏といえばですね、はい、オフファイトは、はい、ラファーファンク3方出るじゃないですか。出ますね、はい、はい。めっちゃ出るなっていう感じなんですね。そうですね。はい、このフライニットとのコラボに関しては全くね、実物の画像がないので、そうですね、イメージ画も全然なくてですね、まあ、モック画像も全然出てきてないので、うんうん、まあ、なんとも言えないんですけど、ちょっと後半というか夏頃に参加とそういうのが控えてるよっていう話が出てきてました、ね。そうですね、まあ、フライニットについては結構お値段するので、はい、なんか今出てる情報だと260ドルって出てる、ね、高いですね、結構します、ね、日本円にすると3万円近くあるかもしれないですよね。まあ、ちょっと楽しみなんですけど、あとラバーダンクの方が
7月頃に出るんじゃないかっていう話なので、ね、もしかしたらその7月の後にフライニットが出るかもしれないですね。そうですね。でもなんだかんだ言ってね、去年ね、ベイパーソイドとかずれまくったんで。ああ、そうですね、はい。実物出てきてるのに発売がコロナ関係なしでずれてたんで、でね、はい、はい。またその辺もまた分かれば、そうですね。はい。こちらでご紹介したいと思うんですけど、はい。はい、今日は音楽情報あるんですか？ありますね。はい。じゃあ、展示会に、はい、プリンスがいるじゃないですか。はい、プリンス。はい、プリンスなんですけど、プリンス&レボリューションっていう、まあ、80年代に、はい、プリンスが、まあ、まあ、個人名義じゃないんですけど、バンド名義と言いますか、はい、プリンス&ザ・レボリューションってやってたんですけど、はい、その時の85年のライブがありまして、はい、なんですかね、限定版の CD とかに DVD で付いてたライブがあったんですけど、はい、そちらの方を5月の15日の日本時間の9時頃に、はい、YouTube の方で無料で全部配信するらしくて、ちょっとそれ楽しみだなと思ってるんですよね。ちょっとそれが楽しみなんで、はい、もしよければ気になる方また見てもらえたら、そうですね、まあ、週末以上また見てもらいたいと思いますので、まだ概要欄の方に貼っときますので、はい、気になる方はまたチェックしてみてください。はい、はい、またね、抽選情報なんかが出てきたタイミングで、はい、まあ、動画にするか、またコミュニティの方でね、そうですね、したりとかしようかなと思いますので、はい、気になる方はチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。高評価お願いします。はい、それでは本日は以上になります。ヒアレスでした。カイノイズでした。さよなら。I'm sorry, but it's evident. You're on your phone 24/7. No reply when I ticked at 10 past 11. And I swear you only tell me what I wanna hear. The real thoughts buried deep beneath the love and fears. I'm in a muddle, lost inside a puzzle here. Honestly, right now, I don't really see no love in here. But I saw something in you, something in us. But I can't see a future without the trust. So I'm reminiscing, visions that